こんにちは、こんばんは、ゆたかです。続きの刺繍をやっていきます。新しくまたところに取り掛かります。ここの茎から始めようかなと思います。まず色はこれ、この色使いたいと思います。これと2色使い、あとこれどっかね、ちょっと色を分けてやっていこうかなと思います。玉結びっていうんですか、これ。本当ね、これやると楽ちんですね。よし、じゃあ刺していきましょう。でここから始めてだね。ここからまた全部ね、これは、アウトラインステッチでやっていきます。お、外れてる画面が。お、せっ、一本撮りでやってます。一本撮りとか繊細ですね。これはね、本買って、で、この図案をね、写してやったんですけど、いつかとは言わず、すぐにでもやりたい、できれば。自分でデザインというか、描ければいいなと思いますね。私が描きたいのって、お花も可愛いですね。最近こういう刺繍をするようになったら、歩いてる時に見かけるね、ちっちゃい小花なんかに目が行って、あ、これこの小花可愛いなとかね、目が行くようになって、あ、こういうお花を刺繍したら可愛いだろうなとかね、ちょっと思うようになりました。だけど私が刺繍したいなって思うのは、あとはね、ちょっと個性的なものなんですけど、流体文字とかね、流体文字の刺繍をしたハンカチとか作ってみたいなと思います。知ってますか、こう円がこうあって、文字がね、文字っていう文字なんでしょうか、あれは古い文字なんですってね。あれを刺繍してみ、刺繍したいな。上手にできる、まあ、あれだったらなぞって上から本当に刺繍というより、なんて言うんでしょうね、刺し子みたいな感じでしょうね。でやっていけば簡単にできるから、それはいいかもしれない。私は一番初めに刺繍して自分でデザインしたんですけど、デザインっていうか、それはフラワーオブライフの絵を描いて、それを刺繍しました、なかなかね、難しかったですよ。何が難しいって、その何ステッチでやってったらいいのかっていうところが難しかったですね。だからよく見ると一個一個なんか違うんですよね。一個一個っていうか定まってない、いいんですよ。何ステッチでやってるのこれって、サテンステッチでやってたり、バックステッチでやってたり、
どれが一番綺麗に見えるかなって試しにやりつつ、どれが一番しっくりとかっこよく、おなんか見栄えがいいじゃんってなるようなステッチかなっていう探り探りやってたから、よく見るとこのステッチとこのステッチ違うねってなってますね。それが一番で、周りになんか可愛いお花みたいなね、それは、うん、それもね一応描いてみて、それは多分図案があってこういう風なお花描き方とかあったのかな。それをやってなんか一番初めに作った刺繍は意外に案外自分好みにできました。うん、かっこよくできましたね。だからそれをその布をトートバッグに貼っつけてありますね、うん、またそれね、そういうことやりたいなと思いますね。じゃあやっぱ自分でデザイン したものって愛着があると思います。ただ自分でデザインすると何ステッチでやっていいかが分かんなくなっちゃうとか、うん、これこの輪郭どうしようだとか、意外にこの描いてみると分かる、描いてみてこう刺繍してみて分かるんだけど、あんまり細かくしちゃうとすごくやりづらいですよね。どこを刺繍すればいいんだこれってなっちゃいますね。でそう、娘がなんか可愛いキャラクターを描いたんですよ。いたずら書きだっつって、学校でなんかいたずら書きっつって可愛い絵をいっぱい描いてて、それをちょっと拡大コピーして刺繍しようかと思ったんだけど、細かくて輪郭を撮るのもすっごく難しかった。まだ仕上がってないしね、すっごく大変。やり始めたはいいけど本当に何色っていう指定がないから、キャラクター、何のキャラクターかわからないキャラクターだもんだから、それももう本当大変ですね。何色なのこの子はって思いながらやるんですけど、本当ね細かいんだけど中が空洞だから、サテンステッチにしたらすごくこう でかかったりするじゃないですか、こう隙間がね、こうサテンステッチにするか、それともロング&ショートにするのかっていうところで悩んだりとか、ロング&ショートにするにしても同じ色じゃなくて違う色混ぜるかとかね、そんなに技術高くないのに挑戦し始めてすごく大変だったですね。今はそれ放置してあります。いや私の技術技量ではまだまだですって感じだったから、うん、とりあえず保留。まあ、ね、刺繍作家さんのすごいところってやりやすいですよね、うん、刺繍がしやすい、ちゃんと考えられてるというか、なんだろうね、上手。次私が自分でやりたいなと思ったら、ガネーシャ、ガネーシャの刺繍をねしたいなと思って、ガネーシャ の画像を見て模写したんですけど、いやー細かくて、本当にガネーシャの一つ一つのパーツ、つけてるアクセサリーのパーツがきらびやかで、演出するの難しいと思うんだけど、でもそれをちょっとねもっと単調にして大雑把にして描いたらもしかしていけるかなとか思いながら、うん、やってみたいな。そうですね、そうやって自分の やりたい刺繍、気に入ってるキャラクターだとか、あれこれどこをこうどうなっているの、これどうなっているの、こ
横から葉っぱだから、これ茎で、ここからし、ここから出発してるのかな。でもなんか間違っちゃったけど、いっか、なんとなく分かって、なんとなく間違ったけど、こうしちゃって、あ、間違っちゃった、間違っちゃったね。ここでちょっとストップして、そしてまたここから出すと、うん、そうすれば、うん、いいかな、うん、ね。またその、でも刺繍したらどこに揃う、あ、なるほど、そっかそっか、壁に額縁買って、あの、飾っとけばいいんですね、そういうのね。そうだそうだ、うん、私そうだ、母の日にお母さんありがとうっていう刺繍して、そのままでしたねあげてない、生のままあげられないと思って、布くれてもねと思っちゃうじゃない。あまりね、あの、可愛く、でも普通の切れっぱなしじゃなくて、こういう風にこう、なんていうの、縁取ったから、うん、だからね、やっぱ額縁に入れてプレゼントしたいな、母親に。お母さんありが、いつまでも、あ、違うな、お母さんいつもありがとうだった。本当はそれを母の日に向けて作ろうと思ったんだけど、作ろうと思ってて、もうコロナが始まっちゃってて、お母さんに会えなくなったから、保留。そしてでも絵は描いてたから、気が向いた時にやり始めて完成させて、まだお母さんにあげてないとちょっと不安でもあるんですよね、母親ってこんなのもらって喜ぶのかなってで、食べ物がいいかなとかさ思っちゃうね。意外、あ、変なとこ出しちゃった。意外に母親の好みを知らなかったりしますね。お母さんって何が好きなのかなって思います。ただ母の日に、あの、カーネーションだとかを 毎年あげてたら困るみたいだよね。うん、ここは一本ストレートでいこうか。カーネーションって、あの、育てるのっていうのかな、すごく綺麗に咲いてるじゃないですかね。売ってる時はね、すっごいもう密集してて、うわー、これは見事なカーネーションって言ってね買うんだけど、やっぱ家で持って帰ってきて何日か経つとヨレヨレになっちゃったりとかね、そのつぼみとかを始末したりするじゃないですか、と摘み取ったりして大変、元に戻らない、その伸びてきてしまった枝とかがピロピローンとかなっちゃって、とりあえずここ、こうして、どこをどの緑で、うん、やろうかなっていう感じですよね。ね、お花って、あの、売ってる最中ってすごく綺麗ですよね。お花屋さんで買うときってね、整ってて、樹勢が、樹勢、うん、花の姿が整ってるからすごい綺麗で、買って自分で育てると、あ、ね、伸びてくるから、始末っていうかな、こう整え方が分かんなくて、どこで切り戻していいか分からないっていう残念なことになるんだけど、けどやっていくうちにね、楽しくな、あの、お花ちゃん、自分のお花になってくるんですよねあ、ちょっとやっぱりお花の姿は乱れてしまうけども、好きなことには変わらないので、めでていけばお花さんもすごく綺麗に咲いてくれるからね。
いいと思います。おっとっと引っかかったよ。この引っかかりがつね、おっと糸これで切れたらやだね。そういうこと一度もないけど、まだ あまり勢いよくやった時には切れるかもしれないね。よいしょ。はい、これね、この動画、あの編集してないからノー編集なんだけど、毎回聞いてると、うん、お話が飛んでるし、あ、私ね、私はあれなんですよ、発達障害っぽいんですよね、うん、だからこの動画を自分で見返してみると、あ、発達障害っぽいって思います。発達障害ってぽいけど、じゃあ発達障害ってどういう感じなのかな、話がまとまってないってことなのかなね。まあ、ちなみに、まあ、うちの息子も発達障害なんだけど、発達障害ってね、この地球に降りてくるときに、脳がバーストラウマっていうのを、脳に損傷を負ってしまうんだって。で、その脳にヒーリングが必要なんですってね、うん、だからグラウンディングが苦手なんですよ、そういう方って。グラウンディングが苦手っていうことは、この地球に根ざすことが難しいから、この地球のシステム、このなんていうの、次元に自分の次元を、自分の次元と地球の次元が合ってないから、地球のルールがを受け入れづらいんですよね。そんなことは全然気にもしとめてなかったんだけど、私はそういうことを知るまでは、自分の次元が地球に合えば、その考えふわふわしてないってことですよね、自分が。そしてまだね、根付いてないんじゃないかな、私は。生きづらいさっていうか、自分が何をしていいかわからないっていうのがなんかあります。何をしていいか分かっているっていいですよね。何をしていいかわからない、まあ、何をしていいかわからないわけではないですけどね、うん、まあでも自分のことになるに関したら、勘になったら、途端に私って何していいか、何ができるのかなって思います。私って何って、私の好きなことって何だったっけって思います。うん、そういえばそういうのをうやむやにして過ごしてきましたね。うん、なんか好きも嫌いもなくて、それをやろう、やれってっていうか、それをやるから、別に、あれ、ほら、ここ何、お、ちょっと待ってくれ、どういうこっちゃん、あー、どうしてそういうことになるの、これなん、なんですかね、なんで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 、お、お、二重になった。これは一体どういう現象だろう、どういうことだろう、どこで切ろう、もう一度やり直して、はい、できた、うん、自分らしく生きるっていうことがとても難しいなって思いました。自分らしく生きてたら怒られちゃうんです、多分。怒られちゃうっていうか、なんか次元、まあ
が合ってない状態で自分らしく生きてたら、多分ね、まあもっともっと生きづらいです。でもその自分を隠して周りに合わせて生きているから、なんとか生きてこれたんですよね。普通ってこういう、普通ってこうなんだって思いながら、まあ大人になってから普通って本当はないんだなって思ったけど、子供の頃よく普通はさ、普通はさって大人も親も言うし周りも言うから、普通はさ、テレビでも普通はさって言うでしょ。普通じゃなきゃいけないって思うじゃないですか。であんた普通じゃないってことはすごく怖いって思っちゃってたんですよね。普通じゃない自分ってなんか、なんだろう、疎外感っていうか、不安がありました。だから私はよく変わってるねって言われたんですよ。変わってるねって言われたけど、変わってるねって言われるとすごい傷つきましたね。変わってるね、自分が普通と思ってるわけですよ、生きててね。普通に接してるのに変わってるねって言われると、私の何が変わってるの、何が違うの、人と違うのって思って不安になりました。だからなるべくみんなに普通ってなんだろうっていうか、普通を、普通だと思われている行動をしたりとかね、言動をしたりね、考えも普通だろうと思われることを考えていたりしました。あ、ここもここ緑だった。やっぱ子供自体ってそういうところシビアですよね。自分と違う生き物、普通じゃない、ちょっと違う人をすごい、なんだろう、やっぱり受け入れられないから仲間に入っていけないっていう部分がありましたね。みんなといる方が私は自分が浮いてるのが分かっちゃうから、自分、みんなといるのが嫌、ダメでしたね。だから一人の方が多かった。一人でね、刺繍こうやってできてればいいけど、その時は刺繍全くできていないから、一人でね、何してたんだろう。今思えばよくクラスでいられたなと思う。クラス、学校で授業終わって昼休みだとかね、なるとロング何長い休憩に入ると自分と喋ってくれる人とかそういないし、一人が多いから、何してたかな私、何してたんだろうって思う、今思うとね。こういう時こそなんかトランプが、タロットがあったら、きっとタロットで黙々となんかやってたかもしれないけど、そういうことも全くなくてね、私にできてたのはその頃は、当時器械体操っていうのがあって、でも小学校はあったけど中学校がなくて、運動能力は勉強が苦手な分人よりはまあ高かった方なのかな、勉強しない分ね、そうやって外で鉄棒をやってることが多かったですから、そういう部分では、運動能力あったけど、中学になるとあの器械体操とかなかったから、どんどんね太って いきまして、体が重くなって、逆上がりができなくなったことにびっくり。体が、思春期っていうのかな、体のね形も変わっていくから、シンプルな形じゃなくなって、小学生みたいに体が重くなったことで、自分の握力がついて、筋力がついていかなくて、腕の逆上がりができなくなってたことにすごいショック受けました。そうですね。仲間作りっていうのをすごくしたかったけど、
なんか私とお話がこうやって聞いてても多分ね、この人変わってるなって思うかもしれないですね。刺繍しながら喋ってるの聞いてたら、多分変わってますよね。だからね、今はあれですよね、グラウンディング、脳がグラウンディングしないんですって。グラウンディングしたくても脳がまだ癒されてなくて、この地球のシステムにまだ馴染めない、理解できないみたいなんですよ。話してる、こういうの聞いてるとやっぱり、あ、馴染めてないなと思いますよね。それが息子にもあるんだなって思います。でね、そういうふうに悩んでる人っているのかなと思う。私の周りではそういなかったんですよね。普通だっていう、自称普通という思われている人と方々と付き合ってきたけども、その人たちも普通かどうかわからないですよね。類は友を呼ぶっていうから、自分はみんなでも普通だと思ってるんですよ。自分が普通でも他人から見たら結局普通ってないんですよね。普通は自分の中にあるものだけで、他人からしたらそれは普通じゃないってなってる部分も結構多いですよね、生きてる中でね。だって母親の普通だって子供にとったら普通じゃなかったりするじゃないですか。普通はこうでしょって言われても子供にとったら、え、それはお母さんだけの考えでしょって思う。普通をね、やっぱり押し付けてしまう部分がありますよね、人って。普通はさって言っちゃう。普通の考えがどれだけ正当化されているかっていうことが分かります。いかん、こういうところにこう何か怒りを感じてしまうのかな。普通のどこがいいんですかとか、もう個性、あなたの、じゃああなた自身は一体どこにあるんですかってなりますよね。世の中に合わせた普通に合わせてたら、あなたは一体何者ですか、あなたは誰ですかってなる。あなたの個性は何ですか、みんなと合わせた普通って何ですかってなるから、私を中心とした生き方っていうのはやっぱり大事ですよね。私らしくあるってね、実は本当に勇気がいるなと思います。ってね、認めてもらえないかもしれないね、私らしい私っていうのを。他人には、自分は認めてるけど他人にとったら、そんな自分、あなたは変よって思われちゃうかもしれない。そんなの世の中の人とはちょっと違うわとかってね、それはね本当恐怖ですよね。そうやって間を置かれるっていうか、ここも忘れてる、距離を置かれるって、だから子供ってね、普通を望むんですよね。人と違うことをすると仲間外れにされちゃうからね。やっぱり集団生活だからね、基本は学生って。そこの輪から外れたらやっぱり生きづらいですもんね。何としても自分を、その強そうな人が基準となる普通に合わせていくしかないですよね。私はそれができなかった。そのボスキャラじゃないけど、
ボスキャラがねいなかったかもね、私の中学時代は。なんかポツポツと何個かこうグループができているから、女の子ってね 3人4人グループ5人グループだったから、もうほんとそうちっちゃいグループがポツポツいっぱいあって、その中のどれにも属せない私っていうところがすごいコンプレックスでした。うん、友達がいないっていうことにコンプレックスがありました。なんでだろうね、しょうがないよね、こんなに人がいるのに、こんなにクラスがあるのに、人がいるのに私と、あでもね、うん、会えない会わない人って会わないよね、会わない、クラスが違うことの方が仲が良かったりするんだけど、そういう子に限ってクラス替えした時に別々のクラスになっちゃうんですよね。仲良かったのにクラス替えしたら違うクラスに行っちゃうっていうね、そういう優しいお友達が一人いたけど違うクラスになっちゃったから、うん、寂しかった。そういうの多いですね、あの幼稚園とかでもお友達、いや多分幼稚園も寂しい幼稚園生活だった。幼稚園もあのお友達がいなくて、で唯一いたのは園長先生の娘だったですよね、女の子がいて、その子もね優しい子だから一緒に遊ぼうっていつも誘ってくれて、あの遊んでくれるんですよ私と。だけどね、遊んでると必ずね園長先生がその子を呼びつけるんですよね。せっかく私と一緒に遊んでるのに園長先生呼びつけるから、その子行かなきゃならなくて、ですぐ帰ってくるねって言うんだけど一度も帰ってきたことがないっていう、そのまま私は放置されて結局一人で遊ぶ羽目になっているけど、でももうすでに時遅くて、もう遊具っていうかね、遊ぶ道具とかももう遊びたいのは取られてるし、お友達いないし何していいか分かんなくって、ブランコやってもつまんないしとかねありましたね。なんかあのお猿さんだったのかもね、身体能力がちょっと人より高いっていうか、周りの年上がいたからかな、近所にそのお姉ちゃんたちと遊んだりするとどうしてもそっちの基準になって自分も追いつかないといけないっていうかね、能力の高い人の方をどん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 引っ張られて、一緒に遊ぶためにはそれもできるようにならなきゃいけないから自然にできるようになってきちゃうんだけど、幼稚園生で自分の同い年になるとできない子が多いですね、自分ができることが。で自分ができることを結構楽しくやっちゃうと危険な行為っていうか危険だって思われちゃう遊び方するから危ないみたい。ジャングルジムっていうかなんかね、移動するような遊具高いところにとか、同い年の子たちはそういう高いところでなんかキャッキャすることってあまりないから遊ぶ相手はそうそういなかったな。ね、だからそういう経験ってあったからもうねそういうもんだって思う始めるんですね、大きくなってくると。あの結婚して子供産んでからも執着してました、人にママ友が欲しいだとか不安になっちゃうから、なんかそうテレビでやったりするんですよね、ママ友で公演デビューだとか、やかましいわと思うんですけど、そういうしなきゃいけないみたいな感じで、本当テレビの洗脳って怖いわ。そういう